12レース1号艇小野選手にお話を伺います。よろしくお願いします。お願いします。2017年は小野選手にとってどういった1年になりましたか？はい、はい、地元の芦屋で行われたレディースチャンピオン優勝することができたので、いい年だったと思います。今節は賞金1位での登場となりますが、はいはい、そういったこう責任感みたいなのっていうのはありますか？責任感ですか？責任感は、そうですね、フライングも絶対できないですし、せっかく1位で来れたんで最後も1位で終わりたいなっていう思いはあります。モーター16号機です、はい、乗ってみての感触いかがだったでしょう？回転がすごく合ってるなっていう感じはしました。それもかなりいいことですよね。そうですね、欠点はなかったです。その状態でこう何か特徴みたいなのが出てきてますか？特徴はないですね。ちょっと出足が鈍いんで出足をつけたいです。1号艇で迎える戦い、どういった思いで臨みますか？はい、逃げたいです。そうですよね、はい、では最後ファンの皆様に一言お願いします。はい、一走一走自分らしいレースをして、優勝したいと思います。応援お願いします。